さて、第2ステージです。このステージは、衣装も、ちょっとシックに撮れてみました。いかがでしょうか。ありがとうございます。無理に言わせているわけではありません。さて、第2ステージでは、アメリカで生まれたフォークやロックの曲を中心にお送りしたいと思います。最初の曲はハリエット・タフマン、アメリカの黒人奴隷を自由の地へ導いた女性の物語です。お聴きください。
雨が続いた風が向きを大きく変えた土砂降りの雨が溢れた川が破れて波が襲った街はどこも泥に飲まれた家も道路も仲間たち街はどこも泥に飲まれた跡に残った濁った海次の曲をこの演奏で、ピンホイッスルを吹いてください。渋田智さんです。もし、来週実は東京に行く、たまたま東京に行く用事があるんですとか、そうですね。まあ、あと、今日は ものすごく良かったんで、東京の友達にもぜひ紹介したいとか、まあ、そういう方がおられましたら、団員に声をかけていただければ、チケットを手配させていただきます。またプログラムの中に今日の、アンケート用紙が入ってたと思いますので、ぜひご意見ご感想を書いて受付の開始までお願いします。では、次はアメリカンホープの、曲でルディ・ガセリーの祈りの巻き場、それから、ジャクソン・ブラウンの、今日もいつものように2曲続けてお願いします。
Oh,
¡Gracias!
喋ってましょうか。次の曲は日はいつか昇るだろうという曲ですけれども、すみません、皆さんのお力もお借りして歌いたいと思います。お手元にプログラムがありますけれども、その一番裏に一応歌詞と楽譜があります、まあ、けれどですね、ブレイニアのファンの皆様はよく分かっていらっしゃるように、ブレイニアは決して楽譜の通りには歌えます。西にも東にも、いつの日にか、いつの日にか、この道を照らすだろう。ここを一緒に歌ってみましょう。そしたら練習してみましょうかね。大きな声で歌ってくださいね。練習1回か2回しかしませんから、よろしくお願いしますよ。ジャンジャンジャン。日はいつか昇るだろう。西にも東にも、西にも東にも、いつの日にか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 、この道を照らすだろう。大きな声が聞こえてきたと思いますけど、もう一度。日はいつか昇るだろう。西にも、西にも、東にも、いつの日にか、いつの日にか、いつの日にか、この道を照らすだろう。いつものように繰り返す、この流れを変えよう。たとえ今日も同じ朝が訪れたとしても、日はいつか昇るだろう。西にも東にも、いつの日にか、いつの日にか、この道を照らすだろう。嘘で守られたこの国で咲く花も色褪せる。でも本当の自由への夢、誰も捨てられはしない。日はいつか昇るだろう。西にも東にも、
明日を作るのは今。
ありがとうございました。さて、今年のライブもいよいよ最後の曲となりました。最後はビートルズの名曲、Hey Jude です。いろんなコマーシャルとか、映画とかドラマなんかで使われてきたんですけれども、昨年はロンドンオリンピックで、ポール・マッカートニーになって、また自分と参加した。Hey Jude です。Thank you.
もうちょっとだけ歌います。ありがとうございます。では、最後です。もう一回、ヘイジンを歌いましょう。